おお。バット振ったからかもマジで。この練習器具、ベスコンスイングバット。この左足の前でこう鳴らす。どう？オーバースイング本当なくなるかもこれ。でめっちゃ綺麗。これ振っただけなのに。リンゴルフアレンジマッチプレー対決。今回賞金を提供してくださるのは有限会社明和様です。ご提供ありがとうございます。ありがとうございます。勝ったら5万円、負けたら0円。遠藤里乃選手対中谷鈴音選手、よろしくお願いします。お願いします。はい、そう、ない入れ。おお、ありがとうございます。パパ動きました。お、よし。なんかもう、でも諦めない、頑張る。ワイパー、やーい、もう気合い、取って取られてじゃん。いやー、取れたな、このホール全然。うん、ピッチングできます。ありがとうございます。よし、切り替えていこう。そうね、スズネッチのロングアイアン、ロングアイアン今打ったの何番？8番か。監督何ですか？いや、スズネッチのアイアンあんま見ないからさ。あ、そうですね、あんまりないですね。意外と打ち込む系なんだな。あー、うん、どうなんだろう。そうでもない、あんまり自分では意識してないですけど、でも低い球はちょっと出るから、そうだよね、打ち込むかもしれないね。ね、うん、ちょっと上げたいなと思ったんですけど、どうですか？上げるのはどうやってやるんですかね。ある程度ヘッドスピードないと上がらないか。変身位置までカートを進めください。そうですよね。トレーニングです。修行します。トレーニングです。ミノトレと頑張ろう。自分でも頑張ります。ボールが見えない。あ、ボールがね。バーディーが欲しくなっちゃう。いや、欲しい。こういう対決はバーディー取ってなんぼだもん。でも、ね、取りたいですよ、本当に。ね。ありがとうございます。引き分けです。ドキドキする、なんか
本当だよね。パーパットもね、やだよね。パーパットは緊張します。確かに。いやー、いい勝負だね。いい勝負。バーディー狙ってのパーだからね。そうですね、なんかショートはしたくな い, いショートしたくないよね。しっかり打とうと思って。でも結構行くんだよね。そう思ったより微妙な距離のパーパット残したくないけど、なんか弱くと手前止まっちゃうかもしれないですね。そうなんですよ。難しいよね。いいね。でもちゃんとあの距離入れてるからね、2人とも。そうだね。回数は入れてるから狙っていけるって。いいですよ。何回狙っていきましょう。狙っていきましょう。そういうゴルフだね、この対決は。もう刺されまくり。私大型なんで、ここ手じゃなくてさ、ここ食われて、ここ、あ、ここも刺されたし、ここも刺されたし、この辺も刺されたんです。確かに。私血美味しいんですよ、多分。大型はね、寄ってくるっていうよね。いい血が長い。かゆい、かゆい。あの、かゆさとの戦いだもん、後半。かゆい。そうだなってないのに悲しいですね。なんだろうね、何味が甘いのかな。甘いとか甘い。糖尿病じゃん。違う、甘いだよ。糖尿病。カニとっていい、美味しい。うん。へー。虫よけしてるとこです。宣伝してくださいね。これはもう必須アイテム。夏のゴルフの必須アイテム。かゆい。ちょっとウヒの血マシになったかな。126ヤードですね。つま先上がりなんで、1番アイアンで。入ったら5ポイントだったのに。言うだけ。言うだけですけど。残りが88ヤードで52度使います。アドレナリン出たな。アドレナリン出たね。出た。やばい。ちょっと調整していかないと、アドレナリンを抑えてくれ。あ、下りでした。ピンに当たっちゃってあっちまで行っちゃうと。そうだね、ちょっと気分がね、うん、嬉しいけど遠いなって感じですよね。当たんなかったら止まってたかも、うん、ね。結構勢いよく弾かれた感じですね。あ、え、早っ。早い。足りないからと思ったら逆に早っ。水、私のアプローチも結構いっちゃったもん。
ャー入ってるね。そうです。アドバンテージ取られたな。まずいぞ。いやでもパッドが微妙な距離入ってるからいいね。そうですね、あれ。ああいうの入ると全然違うよね。違いますね。いや大きいね今のはね。さすがです。さすが。ナイス。こいつやっとき子供たち負けてきたんですか。いや急にバーディーとか取り出すかもしれない。ダブルポイントでバーディー取ったら勝てる。最後ね、ダブルアップあるからね、うん、最後バーディー取って勝ちましたみたいな、ね、そういう展開を望まれます。展開を望まれてますか。ちゃんの上でドクター視聴者もそういう展開。そうだね。ドラマを作ってもらう感じね。ドラマを作りたいです、ね、ありがとうございます。わ、跳ねた。あ、バンカーだ。あー、バンカー。でも、あのバンカーなら、そうだね、ここ近くなければ。そうだね、大丈夫。大丈夫。いや、もうバンカー得意だから。大丈夫。バンカー得意。そうそうそう、あえてバンカー練習を。ちょっと聞いたとこに。おー、すごい。ビッグドライブですね。すごい。何ヤードだったんですか。ほほう。試合175で打ち上げなんで80ヤード、オーバーウッドでいきます。バンカー越えて左残ってると思うよ。ありがとうございます。普通に力入りますね。うん、距離出さなきゃいけないってあれがあるもんね。30ヤードピッチングでいきます。かなと思って、うん、ちゃった。いい奥だし。58度で来ます。上げた方がいい。上げてスライスだけ狙う。そうですよね。このあそこに跳ねさせない方が。
よ。まマカロチ。マカロチ。上げてくアプローチ初めて見ました。ありがとうございます。スズメッチそれ絶対入れてくるからな。いやいや、こういうのが一番やばいだすよ。あれこれがパパとパパと、おお、コツコツ、本当にコツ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 頑張っていってボギーが止まりません。本当ですね。みなちゃんはバーディーも取れるから。そうね、前半取ってるくせに後半全然取れないんですよ。ただね、ハードあるからね。6ホール終わって、はい、どうでしょうか。そうですね、今遠藤里奈ちゃんが1ポイント、スズネちゃんが3ポイントで2ポイント差がついちゃいました。まあちょっとね、まあ、バーディー狙いに行くがゆえにリノちゃんはちょっとミスがちょっと出ちゃってるのかなっていう感じですけど、まあ、スズネちゃんはそこをまあコツコツとパーを取って、まあ、点数が入ってるので。リノちゃんドライバーはいいんですけど、やっぱその後がね結構ミスが出ちゃって、うん、バンカー入っちゃったりとかしちゃってるんで、そこが対処されればね、噛み合えばね、そう点数が入ってくるのかなっていう感じなんですけど、まあ、今のところやっぱスズネちゃんが落ち着いてパーを確実に取ってきてるということで、まあ、1点ずつではあるんですけど入ってるって感じですね。まあリナちゃんね、豪快に今ゴルフしてるんで、ね、そう。でもまあなんか上がり3ホールはこの後さ、うん、でしょ、ロングミドル、うん、ロングショートミドル、そうね、ロングショートミドル、ね、で最後はさダブルアップだからハマればさ、そうね、逆転も、まだまだ一発逆転もあるよね、うん、あるある、全然あると思うし、まあ、リナちゃんは基本バーディー狙いに行ける、まあ、飛距離があってね、バーディー狙いに行けるんで、まあ、ミスが出なければ多分点数入ってくるんじゃないかなと思います。攻め方が結構両極端だから、うん、結構見てる側は見応えあるような感じが、うん、そうだね、そうだね、うん、攻めてるからね、うんうん、2人ともね、まあ、でもすごいいい戦いだと思います。まだまだ分かんないかなって感じですね。はい、楽しみにして残り3ホール見ていきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、ああ解説っぽかったな今。おい、慣れてきた。いや、慣れたとかじゃない。慣れたとかではない。